はい、こんにちは、こんばんは、タカです。早速やっていきたいと思います。ドル円の4時間足に週足を重ねています。動きがないですね。トレンドを示す移動平均線はまだ割り込んでないので、まだ上に加速していく動きは可能性としてはあると思います。ただし僕はこの時間を示す移動平均線ですね、これの乖離がかなり大きいので、この辺で揉むんじゃないかと、そういった考えは今も変わってはいません。相場もねだいぶ膠着しているような風にも見えますんで、動きないまま今週は終わるのじゃないかなという考えも思ったりもしてるんですけども、まだこの線割り込んでないのでね、一応上に加速した時には乗っていきたいなとは思っていますけども、いい形にならないと積極的に上を追うってことはしないとは思います。基本的には様子見ですね。はい、1時間足に日足を重ねています。時間を示す移動平均線がやっと追いついてきましたね。ここで何らかのアクションがあってもおかしくないなとは思っています。1時間足レベルですんで、それなりのトレンドは一度出てもいいんじゃないかなと。先ほどの1時間足のトレンドを見ても、もし跳ねるのであれば上かなというような気はしていますけども、揉み合ったまま週末を迎えるという可能性も全然否定できないので、どちらに考えを傾けるかは難しいところです。今は完全に相場に詰まっちゃってますんでね、乗るにしても一度大きく動いた後のプルバックを待つような形になるんじゃないかなと思います。プルバックなしに伸びてしまうと多分手は出せないなと、ここまで積極的になれる相場ではないと思ってますんで、そうなったらもう仕方がないですね。割り切りも大事だと思っています。はい、15本足に4時間足を重ねています。まあ一応ネックラインをここ引いてみたんですけどね、ここもラスト押し安値という形では引けてるんですけども、上位足のフォローがあまり期待できない状況ですんで、割ったからどうこうというトレードがなかなかできない状態ですね。さらに言うのであれば、ここに110円の切り場もありますので、本当に難しい動きになってくると思います。どの時間足を見ても、まあ、特にショートはないなとは思いますけども、ロングを狙うにしてもなかなか、どこをきっかけに、どこをロスカットのポイントにというところが、明確に見えてこないので、やりたくてもやれない状況になっていますね。はい、変わりましてユーロドル4時間足に週足を重ねています。ドル円に比べてユーロドルはしっかり動いてますね。僕は昨日ここをもう一度2回目試すんじゃないかと予想してたんですけども、その動きを裏切って上に行きましたね。この動きは全然想定しています。高値の目処はここですね。こういった形でプルバックはよくある動きですので、今のドル円みたいにね、完全に煮詰まったような動きになられるとエントリーはできないですけども、昨日のこの上昇は結局僕は取れなかったんですけどもね、こういう動きをしてくれてるうちはすごくありがたいですね。4時間足で見る最初の目標はここ、もしくは安値の2回目の試しのここですね。はい、1時間足に日足を重ねています。これフィボナッチをここからここまで当てています。ちょうどここが 61.8% になるんですよね。さらに過去ここも反応してるんですよね。同じようなところで反応してて、さらに今回 61.8% こういった目処もあるということで、昨日はここで頭も抑えられてますし、高値の目処であるここですね、ここを目指すためにはまずはここを抜いていかないといけないという仕事が待ってますね。安値は順調に切り上げてますんで、こういった安値を割るまでは押し目はしっかり買いたいところではありますね。こういった形を作れば、積極的に狙っていきたいところではありますけども、目標はここに置いていますけども、ここのプライスアクションはすごく注意をしていかないといけないですね。状況によってはうまくロングを拾えたとしても、ここでの利食いは考えていかないといけないと思います。こういった形のダブルトップもあるかもしれないですよね。チャートで見るとここで頭を抑えられるのはすごく綺麗な形ではあると思います。はい、15本足に4時間足を重ねています。昨日のこの上昇ですね、この上昇は僕は取れなかったです。その理由はですね、少しチャートをアップにします。はい、ここですね、昨日はここを抵抗ラインとして見てたんですよね。で、この辺りを一つの目標にショートを狙っていこうかなと思っていたんで、1回2回試した後にこの下を抜けたんですよね。ここの後のこのプルバック、ここですね、下を抜けた後のプルバックでエントリーしたんです。ここでショートエントリーしたんですよね。で、まあちょっと下がってくれたんですけど、すぐに切り返してきたんですよ。で、この切り返しがすごく勢い良かったもんですから、もうほとんど剥離だったんですけども、それで撤退したんですよね。で、ここでもう一回形を作って落ちるようであれば、また売ろうかなと思っていたら、ズドンとすごい勢いで伸びてしまったので、置いていかれました。当然この動きを見て、このプルバックですね、このプルバックを拾おうとは思っていたんですけども、もうちょっとわかりやすいプルバックがあるか、してくれれば買えたかもしれないんですけども、上に 61.8% も見えていたんで、そこも気になってやっぱり手が出しづらかったっていうのもありますね。
ということで、この上昇波は取れませんでした。ただこのショートが損失にならなかったので、まあ運は良かったのかなとは思っています。15本足ではこの辺に押し安値が見えますけども、最初の押し安値はここになりますね。ここを割ったからといって積極的なショートを入れていくのはちょっと怖いところではあります。ひとまずはここをショートの最終目標に、どこかでショートを打っていくような形、もしくは最初の押し目を拾って、ロングを狙っていく形、どちらにしてもここも結構怖いポイントではありますんで、こういうところでのロングはやめたいところですね。逆にこういったところでのショートも避けたいところです。はい、5分足に1時間足を重ねています。僕が昨日やられたのはここですね。これを騙しだと思ったんですよね。で、下に抜けたので、明日 目線は下で固定でいいかなと、これのプルバックが入ったので、もう積極的にショートを入れたんですけども、この上昇が強かったんですよね。これを見て慌てて買い戻しました。この抜けてからはやっぱ早かったですね。こういったところのショート、こういったところも全部ショートですよね。戻りのショートを全部巻き込んでこう上に上げてるんで、やっぱこういったところは跳ねやすいですよね。相場の原理原則に基づいた動きになってると思います。ということで、ドル円に関してはまあ様子見でいいと思うんですけども、ユーロドルに関してはちょっと怖いところがありますね。ここの 61.8%、 しかも過去も1回止められてる箇所、逆に言えばここもサポートとして効いてますよね。この 1.1160 あたりは結構こう意識されてるポイントなんじゃないかなというふうな感じがします。まだ下値を試してるのが1回だけなんですよね。もう一度この辺試してくるんじゃないかなという意識がありますので、ここを天井に下を狙っていくような動き、こういったのはちょっと頭に置いとかないといけないなと思っています。上に抜けたとしてもね、ここに本命の天井がありますんでね、ロングを狙うのであれば押し目をしっかり買いたいところ、ショート狙うのであれば、ここをバックにちょっとギャンブル気味に打ってみるのも面白いかなとも思いますけども、まあ値動き次第ですかね。というわけで今日も頑張っていきましょう。